つだって靴ずれぐらいするわよね。でも普通麻薬の取引場所には履き慣れない靴では来ないと思うぜ。取引中にもしも誰かに怪しまれて通報されたら逃げるってことも想定してるだろうから、履き慣れてないハイヒールなんて最悪の履物だよ。それについさっき美容室でセットしてもらいましたって感じのあのヘアアレンジ、あれはねえな。どうして悪い女はおしゃれしちゃいけないってわけ？